社という神社もへ進んでまいります。高森と高松さんの山並みです。左側に阿蘇の小川、お殿様に献上された水ですから大変おいしい。水源地の方上にですね、石が2つございますね。あれ鬼山で鬼沢と呼ばれるほど左側の川がございます。でこの駅でトロッコ列車を待ち切って、こちら2台目の駅長なんですね。仙台の駅長、初代の2代の駅長が務めていましたね。それではお知らせの東マリーナサービスの司令という。また皆様ご案内いたします。いただいた文化がいたものでございます。